前回のラブライブというわけでですね、小鳥ちゃん。ですね、ここでちょっと突然ですが、このラブライブのですね、解説をちょっとさせていただきたいと思います。今回はですね、合宿ネタということで始まりましたラブライブですが、合宿っていうのはね、よくあるパターンですね。バンドとかユニットとかですね、音楽だけじゃなくてスポーツとかでももちろんいろいろあるわけですが、我々も昔はですね、よく合宿と銘打って長野の山の中にこもったりしたことも昔はだいぶありましたね。涙目で訴えほのかちゃんですね。マキちゃん、お金持ちのマキちゃんが別荘を持ってると。ね。やったにゃー。エリちゃん、何か目論んでます。というわけで始まりましたラブライブ。